あれ、センター CLR って、オフラインでやったのいつだ？だいぶ前だよ。最後ああ。は、いつだ？ あ、うちでやったのが最後か。ああ、そうそうでかもすしれんね。ね。うん、そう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 。うん、そうだね。うちでやったのってあれ、ドットネットコンフですよね。そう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 。だから去年の10月？全もう然一やって年ないぞ。ない。まあ、オフライン、そもそも あれだから、ウイルス騒ぎだから、もうちょっと無理やったけどな。ああ。あれ？これ。さんはこれ、表面にライトがある。そうだそうです。これ、ここに、今、こんな感じで、ハンダ付けに使っている、あの、ルーペのライトを顔に向けている。なので、今、こう映ってますよね、顔が。目線を上げるとめっちゃ眩しいんです。目線は外れないっていう。松さんは今、照明つけてないですよね。横にスポットライトをちょっと間接的に当ててる。まあ、そんな感じ。なるほど。若干手前が暗いというか。うん、そうそうそう。まあ、真上にスポットライトがあるからさ。ああ、なそれでなんだよね。これ、うん、ち口ょっと元とかね。は暗くなっちゃうよね。そうそう、悩ましいとこなんだよね。手前に持っていくと眩しいんだよね。最近リングライト付きウェブカメラみたいなやつを売ってて、知ってる。買ってみようかって思ってはいるんだけど。YouTuber ですか？まあそこに興味はない。あ、そうなん？なんか僕はなんかカメラ機材を強化しようとしていて、リングライトもちょっと候補には上がってるんだけど。だってガチでやり始めるとあれでしょ？普通のビデオカメラを HDMI で取り込んで、パターンなんでしょ？まあいや、まあそこはできてるからいいんだが、うちの場合はね。配信で勉強会とかだったらいるかもね。まあそうね。まあ、微妙やけど。まあ、HDMI のキャプチャーか、ユニットはあった方がいいと思う。配信でやるの。まあ、キャプチャーユニットか、キャプチャーボードかわからんけど。そうだね。ちなみに配信もあれなんだけど、その皆さんあれですか？在宅なんですか、今。そうです。在宅ですよ。もう、本当に1週間以上会社行かないみたいな感じですか、今。全然行かないね。4月の頭からか。この間、久しぶりに出たね。そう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 。どんな感じなんですか？まあ、うちもあれですけどね、会社には行ってないんですけど。あ、そうだよね。なんか前から言ってでないもよね、ね。週1ぐらいで、まあ、荷物の届いたりとかはあるので、まあ、そういう荷物届くよっていう時は行きますけど、まあ、ほとんど行ってないですね。でも、ね、普段会社に毎日、ほぼ毎日行っていたのに行かないとなると、なんかその周辺の飲食店とかで、もう大変なことになってますよね、きっと。そうそうそう。なんか、もういよいよ、なんか、フルリモートっていう話になった時に、一番最初に思ったのが、ビルに入ってる、弁当屋が来るんだけど、弁当屋、翌日から誰もいないとかいう事態になるよな、とか思って、かわいそうにと思ってたんだけどさ。ほんとね、閑散としとるよね、多分ね。見てないかわからんけど。いや、なんか、ほら、うちだってちょっと入るの遅かったんですよ。入居がってことですか？え？ビルへの入居が？いや、そうじゃなくて、リモートに入るのが、リモートにね。入っちゃってるところもあって、っていう中で我々入ったんで、さっきのお弁当屋さんはなんか、人が半減かなんかしたぐらいの時に、そういう連絡何にも言ってない。状況で、
弁当屋さんはフルで持ってきたっていう。やっぱりな、いや、そうじゃねえかと思って。いっぱい食べなきゃいけない事態ですね。かわいそう。そうなんだ。結構ね、時間ギリで、ギリっていうか、始まってすぐに買いに行かないと売り切れちゃうんだっけ、あそこ。ああ、そうね。なんだけど。うん。この時は、どれぐらいかな、始まって半分ぐらい過ぎたかぐらいかな、買いに行った人が、すげえいっぱい余ってたって言って。かわいそうと思いながら。ほんまに。で、まだほら IT 業界だからリモートもできるでしょうけど、うん、まあ、リモートしづらい業種とかはたくさんありますもんね。そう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 。でもすごいな、フルリモートなんだ。ちょっとびっくり。ちょっとびっくりってやってるじゃない。あ、その会社規模感が違うじゃん。まあね。いや、商店みたいな感じで数人だったらね、まあ、うん、やっぱ集まろうぜとかって。いや、でもある、僕の嫁さんとかね、僕から見れば、やる気になればリモートできるんじゃないのと思ってるけど、一般事務なんだけど、なんだけど、やっぱり、なんか、全然そんな、なんていうの、リモートとか無理とかいう感じで、ずっと出勤だったよ。それはなんだろうね、そのやっぱ会社のそれなり の, その権限のある方が理解できてる、うん、できてないみたいな、うん、まあそうだよね、うん、もしくはそのよくね最近聞くのが、自宅にその部屋がないとか、うん、ああ、そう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 、パソコンないとか、うん、そう、なかなか辛いよね。そういう事情もありますよね、うん、松井さんとかみたいになんか自宅の方が潤沢だと思う。まあ、まあね、何も困らんみたいな話なんだけど。会社来ない方がいいんじゃないの、うん、むしろうちの方がいいわ、みたいな。でも、これから暑い時期、涼しい部屋が提供されるというのは、非常に会社としての存在価値としてはあるのかなと思うけど。あるある。あるある。なんかトータルで考えれば環境には優しいような気もするし、そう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 、収容人数とかね、ああ、まあ、うん、なんかちょっと細かい話だけど、うちは今もう一の家族もいて、うん、で僕家にいるじゃないですか、うん、で僕家の2階なんですね、うん、ああ、で他の家族は普段は1階にいるんですよ、うん、なるとやっぱりエアコンを同じ家の中だけど別々の部屋同時につけるなみたいな、はいはい、はありますね。ああ、まあうちそういうことで言うと、なんかワンコがいるから、うん、あ、もうなんか毎年もうエアコンはちょっと温度高めだけど基本常時なんですよ。そう、だからね、あんまりそういう感覚は確かにないといえばないね。もうなんか別にいつも涼しいしみたいな、そういう感じだな。止めれんしね。でも会社だったらね、そのワンフロアに何十人とか、場合によって何百人だろうから、うん、効率はいいのかなって思っちゃいますね。いやー、でもね、寒いんだよね。効きすぎでね。で、特にクーラーの真下にいる人たちもめっちゃかわいそう。直撃でさ。そういう難点もあるんだよ。あとあれだよね、うん、今回の場合ってさ、そういう締め切ったのがリスクになっちゃうからさ。ああ、そうだね、うん、なるほど、なるほど、ね、3密ですね、うん、3密じゃなくても、ほら、換気はしないといけないってね、うん、まあ、大抵のオフィスビル、まだ開かないですもんね。開かないね。そうそうそう、うん、ビルの空調も出来にかかっているみたいな。でもやっぱそれをこう思い切ってやる会社とそうじゃない会社がなんか両極端なのかなって今聞いてるね。金かかるからね、割と設備はしゃあないよな。あ、いや、その何でしたっけ、うん、そのフルリモートに切り替えれる会社と切り替えれない会社の差がどこにあるかな。さあ、え、それ業態というか、あれじゃないですか、やる仕事によるんじゃないの、うん、うん。まあ、だから僕らはなんか割とリモートに、やる気になれば、
課題はいろいろあるけど、解決できることは多いと思ってるけど、でもやっぱり一番問題は、物理的な物が絡む場合、うんうんうん、やっぱりちょっと厳しいよなとは思うんだよね。うちも製造業なんだよ。まあ、そうそう。そうそう、でも荷物作るときだけじゃないの用事があるの。ああ、でもその、なんていうの、まあ、うちは本社中国なんで、うん、中国からうちの事務所に来て、保管発送とかに行って、物流の業務とかもあるので、ああ、そういうの行かなかったしますね。ああ、なんか一時的に事務所が満タンになったとかいう話を、なんか前聞いて。ああ、そうだそうだ。そういうその波も当然あるので、うん、まあ、確かに。ちなみにその、なんか差し支えない範囲でなんですけど、そのフルリモートで働くときって、その、なんでしょう、そのミーティングとか何でやってます？まあ、今は Teams かな。あ、Teams。うん。マイクロソフト足で。Teams かな。Teams なんですか。そうそうそう。そっちはどうですか？うちはね、なんだろう、ミーティングって大人数でやるっていうのは、うん、まあ、ほとんどなくて、ピアツーピアというか、1対1だと、その、もともとその、本社中国っていうのもあって、うん、WeChat で音声とかが。ああ、はあ、なるほど。まあ、WeChat はチャット、まあ、テキストチャットもやるんだけど、喋、うん、る場合は音声って感じですね。うん、ビデオは、まずない。うん、うちもなんか最初はまあなんかこうすり合わせとかあったからビデオとかも使ってたけど、もう割と早々に音声だけになって、で割と早々に音声も基本ミュートで、つなぎはするけどミュートで、あ、見てるだけ、うん、で用事がある時だけオンにして喋るみたいな、うん、でもう喋り終わったらもうすぐオフにするみたいな感じで運用して、なんかあれですね、なんかこう、うん、しらーっとした雰囲気のこうオンライン会議みたいな感じなんですね、きっとね。まあ、なんて言ってんのか、会議をやってる感じじゃない。無駄がない。そうそう、そうそう、もう本当に用事がある時だけしか喋らないし、用事が終わったら切るみたいな感じになって。うん。まあ、なんか基本、なんか、こう、なんていうの、それぞれの人の非同期で作業するみたいな感じで、まあまあうまくいってるんじゃないかなと思うけどね。うーん、まあ、あれじゃないですか、なんか常時、こう、喋ってやった方が、こう、作業的にはかどる場合もあれば、なんかまあ大体タスクが切れてる場合は、もうそれを黙々とやるって感じになるから、そもそも喋る必要性もないみたいな感じで。まあそうなれば、まあマイクとかも切っといて、もう本当になんかただひたすら書くみたいな、なんかそんな感じになるから、まあそんでいいのかなみたいな感じでね。あれはないんですか、なんか大きい会社でよくありそうな、なんか仕事してるか監視するみたいなやつ。僕らはないけどね。他は分からない。他の他所は知らないけど。うちは残響が多い人はそういうの入ってるけど。それあるのか。でも、理にかなってますよね、それ。なんか、理にかなってるというか、なんか、いいことだなというのを思っちゃいました。残響多いのは何で多いんだというのを。うん、そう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 。ああ、そうね。なんかそういう運用が昔あったのは知ってるけど、今がどうなってるかちょっとわかんない。なんかちょっと面白いな。Teams の話だとあれだよね。うちのやり方だと、仕事以外も別に OK にしてるんで、うん、いきなりもう仕事に飽きたなと思ったときに、松井さんって声かけたりとか。仕事以外も OK って何ですか、その。ああ、まあ、Teams の、 チャットで喋ることは別に仕事以外のことでもいいみたいな。ああ。だから僕が。常時接続みたいな感じですかね。あ、そうそうそう。ずっとつなぎっぱなしで、もうビデオも音声も基本は切っておく。つないどくけど切っておく。だから、そうしとけば、なんか。ちょっと声はかけれるってことですね。うん、そうそう。すぐに声かけれるからっていう意味で、まあ、つなぎっぱなしにしとく感じかな。
ちなみにそれとそのチャットのルームというか、チームというかって、人数多いんですか？なんか何人？あ、いや、4人。あ、じゃあ、なんか、本当に同じ仕事やってるチームで。うん、うん、そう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 。まあ、人数増えたら、ちょっとこのやり方どうなのかなとは思うけど。人数増えたら、なんかあんまり聞かれると嫌な感じしますよね。いや、まあまあ、そこはそのチームの定義にもよるんだと思うよ。例えば、なんか20人とかいて、20人がどういうチームなのかの構成にもよると思うけどね、うんうん、聞こえた方がいい場合も20人だったらあるかもしれない。でもなんか喋るの好きな人がね、ちょっと非現実的かなと思う。集中したいのに喋るの好きな人がずっと喋ってたら嫌だなとか思っちゃうね。 あと別に参加も自由なんで、うん、そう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 、うん、まあ、あの呼び出されたらそれはあの答えるけど、基本なんか他の人がなんか誰かに向かって喋ってるのは、あの聞いてはいるけど、あの反応はしないみたいな。まあ聞かなくてもいいってことですよね。うん、そうそうそう。だからなんか他人同士で喋ってる場合でも、なんか自分に関連ありそうだなと思ったら、なんかマイクオンにして、ちょっとそこに、あの、一緒になって喋るみたいなことは時々ある。うん、ちなみになんかちょっと全然話が戻るというか、あるんですけど、そのセンター CLR じゃないですか、このビデオが。はい。センター CLR のトライ開発ってやってましたね、はい、毎月。あ、やってますよ。はい、あれって今見てるとオンラインに変わってますよね。はい、あ、そう、オンラインでやってますよ。オンラインで、あ、一応毎月。はい、やってます。先月はね、いつもあの第2土曜ってことにしてるけど、ちょっと先月僕に用事があって、第1にしたら、ちょっと人集まらなかったんで、先月はね、実はあの開いたとは言っても、なんか開いたみたいな。ゼロ人になってます、ね。うん、そうなんですよ。だけど、まあ、あの、なんだっけ、去年、台風があった時期とか休んだけども、あとは今年のそのウイルス騒ぎになってどうしようって悩んでた時には、一回飛ばしたかな。けど基本的には毎月やってますね。どうですか、こう両方やってみて、うん、そのこの後戻るのかな、どっちがいいのかなみたいな。まあまず場所の問題あるよね、どうするかっていうのが。でいつもあのお借りしてるクリエイトベースさんの方もどうするかをちょっとまだ何も考えてないから、あの向こうもその開けてもらえるのかどうかとか、そういうことも含めてちょっとまだ全然わかんない感じなんで、うん、まあ、もしそのオンラインじゃあオフライン開催するんだったら、まあそこから どうするかってちょっと練らないというか感じ、うん、うん、あそこクリエイトベースって空いてる？空いてるんじゃなかったかな、もう空いてる、制限かけて空いてるんだったら、うん、あ、逆にあれだよね、前の部屋みたいな、ちょっと密閉型だったじゃないですか。ああ、うん。ああいうところはちょっと NG っぽいよ、きっと。ちょっとね、まだ辛いかな。今見てると、限定営業っていう扱いになってますね。多分だけど、日数減ってて、多分人数若干制限したりとかするんじゃないかな、してんじゃないかな。ちょっと正確には分かんない。うん、まあどうだろうね、なんか多少さんのそのコミュニティとかもそのオフライン開催をいつ踏み切るかみたいなのは悩みどころなのかなとは思ってんだけどね。うん、でもそうそうそう、でもあれですよ、あのちょうど今開催してるあのデコードが、うんうん、あのデジタルイベントっていう扱いで、はいはいはい、オンラインなんですね、うん、まあ、ちょっと皆さんどう思ってるか分かんないですけど、あの僕今ほら愛知県で、あの東京行くの大変だし、みんな東京でなんか他にもいろんなイベントあっていいなみたいな感じは思ってたけども、はい、これデジタルイベントで参加しやすいけれども、うん、なんかね、こう今一つね盛り上がりに欠けるんですよね。まあそうっすね。いやなんかぶっちゃけあれじゃないの？その、例えばだけど、うん、あの会社から、
まあなんか予算降りるから、なんか、あの、まあそう、毎年やってるそのマイクロソフトの大きいイベントだから行ってこいみたいな、うんうんうん、で来てる人も結構いるんじゃないかなと思う。ああ、なんか言ってた、そういうふうで。あ、本当。以前は、ね、僕は。だからそういう人たちが、いや、今度のやつはオンラインで無料だからって話になると、あ、じゃあまあいつ見てもいいんだな、まあいつでもいいかみたいな感じで、こうなんというかその日に集中して行ったり聞いたりとかいう、こうシチュエーションでなくなるみたいなことがあるのかなってちょっと思ったりとかね。なるほど。ちょっと都合が合わないんでずれた時間でとか、うん、まあ、繰り返し見れるとかね。そういうのはいいなと思って、ね、うんうん、そうそうそう。でも一方で、あの、キーノートみたいなやつ、うん、もうまさに3密だけど、キーノートみたいなやつ、その同じ時間で共有してないと、その、うん、なんだろう、オンラインでもちょっとなんか盛り上がれないというか、うんうんうん、まあそうね。なんかそんな感じがして、まあ、ちょっと僕だけなのかな、どうかなって。うんうん、まあ、実際なんか効果がどのぐらいあったのかとかいうのは別の指標で測らないと分かんないような気はするよね。まあなんかあんまり効果的じゃないかもしれんけど、 PV も一つの方法かもしれんけど、あとはなんだろうね、なんかよく分かんないけど、どうしたらいいんだろうね、そういうのね。なんか両方いるんだろうなっていう気はするけどね。そう、オンライン。いいだろうなってか、まあ、両方あった方がいいと。ああ、まあ、それはそうだ。うん。やっぱ、当日、ちょっと今、オフラインをオフラインっていうか、うん、去年とかのレコード何してたっけって思い出したあの、天の声の人と、なんか、ご飯食べて、外ブラブラしてたっていう記憶が。いや、だからさ、なんか、今までの通常開催だと、例えばビルドとかだと、まあ、ビルドはもちろん、あの、リアルイベントとしてやっていて、で、それに対して、その、なんていうの、コンテンツは、まあ、後からかリアルタイムで公開順次されてたじゃないですか、ミュージックとかで。うんうんうん、だから、なんか僕らが見る分には、もちろんなんかビルドには行けたり行けなかったりするわけなんだけど、行けない場合でも、まあ、後からなんか YouTube でそのセッション見るっていう、まあ、選択肢も残されてるわけで、だまああれはまあなんかこう具合としては一番良かったかなっていう気はするんでね。まあちょっとビルドはそもそもオフラインで参加するのは敷居が高いのであれだけど、うん、だけどまあしょうがないよね。そのCOVIDウイルスで、あのリアルタイムじゃあじゃああのオフライン参加できなくなっちゃったんで、もう今のところしょうがないし、まあしょうがない。しょうがないかなみたいな。うん、でもなんとなくそのほら、あ、ちょっと事情は分かんないけど、そのイベントやる側としてね、うん、その出費が少ないとか、はいはいはい、集客が多くなるとか、なんかそういう事情で、なんかこれを機会にそのオフラインがなんかぐっと減っちゃったりしたら寂しいなと。そう、それはそう思うわ。うん、まあ今回のデコードにしてもね、なんかあれって話によると、もうなんか東京のああいうどでかい会場って1年前から予約してないと使えないみたいなんで、うん、ってことはあのデコードのあのイベントどうしたん、予約はどうしたんだろうってちょっとまあ他人事ながらまあちょっと思ったりもするんだけど、だからまあ今回の分はそのなんていうの、そのイベント開催はもちろん無料でやったからどう考えても赤なんだけど、まあ、今後どうしていくのかっていうのは、まあ、ちょっと思うよね。その、うん、そもそも、なんていうの、その有料イベントっていうのをもう、なんか、あの、別に有料でなくても、あの、例えば、その、MS さんで言うなら、その、MS さんはプラットフォーマーだから、プラットフォームの展開に力を入れる、その方法の一つとして、そう無料でなんかいろんな情報を提供しますよっていうのでいいって話になるんだったら、なんかオフラインイベントっていうのは縮小されていくのかもしれないなと思ったりとかね、うん、まあただなんかあれだよね、やっぱりなんか一とこに集まってやるのの良さもあるから、どういうふうにするのか、こう今後どうするつもりなのかよくわからんよね。ただあの日本マイクロソフトとしてはアメリカ
カの本社がどうするのかっていうのに追従するしかないんじゃないかと思ってるんだけど、うん、ある時期からそのなんか例えばビルドもオフラインを戻しますとかいう話になるんだったら、まあ多分その年にはレコードもオンラインに、あ、じゃあオフラインもやりますって話にするかもしれないし、わからない。でもなんかその物理的な会場はあの僕らのセンターシールアールと同じで、なんかその会場をどうやって抑えるかって問題があるから、あの会場なんか1年前に予約しなあかんっていうと、なんか本社が今年はやりますとか突然言い始めても困るみたいな話はあるかもしれんけどね、うん、あるかもしれんね、あの横浜から、うん、あの移った時みたいに会場のキャパはちょっと小さくなって、うん、で人がぎゅうぎゅうになるみたいな。難しいよね、そのなんか1年前だから、1年前からしか予約できないから、だからなんかあのずっとみんなに文句言われてたじゃないですか、あそこの会場、プリンスパークタワーなんかもう狭すぎるとか言って。プリンスパークタワーは悪くないよね、それはね。ツッコミの人数の話ですよね。そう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 、いや、だからその集客の数に対して狭いっていう話、まあ会場レイアウトもそうだけど、狭い、根本的に狭いって話があって、だけどなんか別のところ、もっと大きいところに移行したくても、もう1年前から予約を抑えるって都合を考えるとちょっと無理やわみたいなのはあるんじゃないかと思ってたんだけど、うん、これで一回リセット、横も悪くもリセットされたので、なんか考えようによっては、なんか次の会場は自由に選べるかもみたいなのあるんだよね。もちろんその1年以上前から用意しなきゃいけないんだけど、だけど果たしてそこまでやれるんかなっていう、そういうのもあるんだよね。やれるってのは？ああ、要するに、あの別、例えばだけど、あの次のデコードは、皆さん、なんかずっとその会場のキャパの問題を言ってたので、より広いところに移りますというふうなことをできるんかな本当にみたいなのがあって、あの予約はしてないから、これから予約をするんだから別に自由に選べるじゃんって話ができるかもしれないけど、でもなんかあの結局今年オンライン開催になって来年もどうなんだろうっていう状態で、なんかそもそもなんか予算降りるんかなみたいな話、だいたい何人来るかわからんしみたいな、もうなんか、もしかしたらなんかその、あのイベントに興味を持ってる人たち全体のうちの何パーセントかはもうオンラインでいいわと、なんか別に、うん、あのその中にはまあいろんな理由でそう思うんだろうけど、なんかもうオンラインでいいですよと、別にそんなオフラインイベントとかもう行かなくてもいいわって思ってる人が一定数いたとすると、そうするとオフラインイベント開催するとその分減るじゃないですか、人数。そうね、うん、だから難しいと思うんですよ、あの、はい、どのぐらい減るのかがなんか予測できるのかとか、よく僕にはさっぱりわからないんだけど、うん、なんかそういうことを考え始めると、なんかじゃあ次回はせっかくリセットされたからもっと大きい会場に本当にしていいのかみたいな、なんかそういう難しい判断が必要かなってちょっと思ったりする。そうね、うん、リスクは犯せんからね。うん、そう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 、少なくともなんかもう全然わかんないから、結局プリンスパークタワーにしようって話で走ったとしても、それで、あ、やっぱりたくさんの人が来たわ、なんかオンラインだけではダメだったんだ、やっぱりと思っても、もうその時点には来年の予約をしてるだろうから、再来年から、最低限でも再来年からみたいな話になっちゃう。だからすごい難しいだろうなと思ってさ。まあそこはほら、参加数を絞るなり、リミットをつけるなり。ああ。結局あれですよ、かかってるお金と、うん、その、こう回収できる部分の話で上限の人数みたいなのがあるじゃないですか、うんうん、で僕今の話聞いてると分かんないですよ、このまあ完全に予想だもんだから、うん、これでオンラインに慣れたことによって、うん、逆にオフラインで行きたいっていう数が減るんじゃないかなっていう気がしてて、うんうんうん、でもオフラインじゃないとっていう人も一定数いると思ってて、そうそう、となると会場は
大きくなくてもいいんじゃないかなっていう気がするんです。そう、逆の方向に触れると、うん、可能性もありうると思う、うんうん、で当然予想はできないから、多分その、1回2回のでビシッと合わせるのは多分無理だろうから、もうちょっと長い目でその10年とかっていうスパンでこう、予測が立てるようになってくるのかなみたいな。まあそうだね、うん、しゃあないかな。来年あれか、一極集中みたいな形でさ、うん、ちょっと何拠点かできて。ああなるほどね。確かにね。そう、あれですね、大抵あれですね、あの東京と大阪と福岡みたいな感じですよね。あ、名古屋を飛ばすと、そういうこと、そういうふうに分けるってことね。あ、なんか僕はどっちかっていうと、なんかそのソリューションとかプロダクトベースで会場分離してもいいのかなって今ふと思った。まあちょっと人数の割り振りをどうするかとか、うん、いろいろ考えるところはあるだろうけど、だけどさ、なんか両方に興味があるとかあんまりないと思うんだよね。そのなんかそのオフィス製品のそのいわゆる IT プロフェッショナルの人たちと僕らみたいなデベロッパーの人たちで被る部分ってあんまり、なんか実際のところだよ。あの、いや、なんか新製品のオフィス365の新しいこういう機能が出ましたってすると、僕らのデベロッパーだとさ、なんか、そうなの、うん、なんか 見れるんだ、見ていこうかみたいな感じだけど、本当にちょっと、いや、そいつはあの重要だから、俺、なんかどうせもそれ見なかんとかいうのって、本当にあるかなっていう気はしていて、逆もしかりで。なんかそう、まあ、あれじゃない、うん、オフラインイベントの一つの利点でもあると思ってて。うん、自分の範囲外なものも、うん、その情報としては耳に入って聞こうと思えば聞ける。うん、そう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 。いや、だから、その、あれでしょ？なんか、その、でかい会場でもう、あの、同日、そう、そういうの全部ひっくるめて、あの、弊社で、その、MS の製品全部みたいな感じでやるわけなんだけど、あるけど、果たしてみたいな、ちょっと思ったりはするね。うん、まあ、まあ、フライになる意味なんだっけっていうところが一番大きいよね。そうそうそう、そうなるよね。さっき上がってた盛り上がりって話からするとさ、うん、多分視聴者が非同期だったのがちょっと一つの問題というわけじゃないけど、良くもあり悪くもありってところだったのかなって気がしてて、うんうんうん、いい意味でも悪い意味でもこう時間的拘束というのか、同じ時間同じものを見てた、うん、でその後に感想を言い合えたみたいなのが、うんうん、多分楽しそのポイントだったのかなって気もするんだけど、それをみんなばらけちゃったことによってこう意見が散発しちゃうみたいな、うんうん、まあそうね、顔を合わせてればどう考えてもなんかその場でなんか今のセッションがさみたいな話とその場でできたりするからね、そういうメリットは確かにあるんだよね。まああるよね、みんなあのツイッターとかでもやるもんね。まあ、ね、オフラインでもね、うんうん、だからまあなんだろうな、その期間過ぎたら自由に何回やれるっていうのは一つ利点だから良しとしても、うんうん、タイムスケジュールでその時に見える、ライブで見えるみたいな、うん、時間的拘束もちょっとあってもいいのかなって気は、うん、するする、日本時差ないし、そうそうそこはメリットだかなだよなと思う、うん、まあなんかそうだね、個人的にはあれかな、オフラインイベントはやってほしいとは思うけど、なんかあれだね、それは撮影しといて後で、別にあのフルリアルタイムじゃなくてもいいけど後で公開してほしいっていうことぐらいかな。うん、あの参加者とかその何あのチケット買った人だけが見れるとかじゃなくって、普通に YouTube に後で上げてよっていう、なんかそういうこと、そのぐらいかな。そこはなんか悩むんだろうなという気がします、その特にあの有料イベントだと、うん、いや同時に開催すると、そうすると
お金出した人はみたいな話が出てくるっていうのはまあ理解はできるんだけど、だからまあ別に同時じゃなくてもいいんだけど、まあだってさ、お金出してそうオフラインイベントに行ったとしても、なんか今の裏番見たいんだけどっていうのはあったりするので。いや、なんだろう、例えば去年のレコード2019なんかは、うん、確か、そのリアルイベントで、録画がその後、うん、申し込み者、うん、お金払っていた方は見ることができて、うん、で、何ヶ月か、1年ぐらいかな、の後に無料で見れるようになったんですね、確かね。あ、そうなの、うん、1年今、確か見れちゃうんですよ。1年も経って、それで、あんまり高いことに関しては、人によってこうね、日よし悪しもあると思うけども、うんうん、まあそういう意味では見れる状態にしているのかな。あれ結構すぐじゃなかったっけ、見れるようになったの。確かに。アカウントがないと見れなかったはずです、ね。うん、そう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 。うん、すぐは。すぐ見れたのは、払った人だったけど、うん、一般公開結構早かった気がする。3ヶ月か4ヶ月か、なんかそれぐらいでしたっけ。ちょっとごめんなさい、僕が。その期間が明確に分かったです。だからその期間にその早い遅いっていう意見はあるのかなと思うんですけど。まあね。うん、まああと、放送してないっていうか、録画してないやつもあったしね。NG っていう。うん。それはね、まあありますよね。まあ。うん、そうね。だから、有料で現地まで行ってってパターンだと、やっぱそういう、なんていうの、大っぴろにはできない。あえて言うなら、開催前にそれ知りたいよね。どれが公開されて、そう、後出しだと、ああ、それだったら行ったのにとか、あ、そういう話になりますよね。うん、結構、ギリギリまで確定しないもんね、あれ。熱中症候群に関する方多いじゃない。なんか、僕が知らんだけであれかな、ビルドとかって、全部公開されてると思ってたけど、そうでもないんかな。わからないですね。かけたことないな。全部っていうのが分からないですね。ただなんか見たいなとか思った時に見れなかったことはないんだよね、ビルドで。ああ、僕ありますよ、見れないとき。あ、本当？あ、ただそれは、早すぎて。ああ、そういうこと。ああ、いや、後から、じゃあ後から公開されたってこと？それは。後から、うん、公開されるまで見てましたね。ああ。で、公開され、見たやつは公開されてましたけど。ああ、うん。そうなんで、そのレベルにしてくれれば、まあ、個人的に不満はないというか、まあいいかなとは思う。まあでもね、無料公開に関しては無料ですからね、あんまり言えないですよね。いやー、どうなんかな。いや、した方がいいっていうのは分かるけど。いや、金かかるのは分かるけど、いや、プラットフォーマーでしょ。そこになんか言えないけど、いや、どうしたいのみたいな、そんな、なんか人に広めたいのに、なんか非公開にし続けるのはよくわからない。そう、NDA 情報は違うよ。NDA 情報はしょうがないけど。MS がやってるので非公開って基本的にあんまないかって。いや、それが、なんかデコードは結構なんか見たような気がするんだよね。これなんで公開しないんだろうみたいな。割と見た気がする。わからん。後から僕の知らんぐらい後からなんか公開されたのかもしれないけど。ちなみにあれじゃないですか。センターシエラールも録画してるじゃないですか。うん、割と最近でも最近でもないけど、オフラインだと。でも僕は動画公開してないですね。あ、うん。あれは何でなの？恥ずかしいから。恥ずかしいの？だって、MS の公式でもバンバン出てるの、別に何も恥ずかしくない。もちろん、なんか、なんていうの、公開されるとまずい情報が含まれてる場合は、それはまた別の話だけど、編集するのか、まあ、ちょっと全部取りやめて話にするのは、まあ、ありかなと思うけど、別にいいんじゃないか。まあ、わからんけど、僕のことじゃないかわからんけど、もう今更って気がするけどな。いやいや、そんなことないですよ。あ、そう。そうか。
ちょっと意外だ。20年ぐらい経ったさ後になんか上がってるの見ていこう。ああ、そんな黒歴史なんかいくらでもあるじゃん、誰にでも。そうだそうだ、あるからいいよっていう話ではなくて。ああ、まあいや、わかるんだけどさ。まあいいっす。いや、もうバレるしな、そういうの。知名度が上がると。なるほど。なかなか難しいですね。